皆さんこんにちは。今日紹介するのはこちら。どんどん食がなガサゴシとか4です。道路メンターです。前輪型、横輪型、後ろ輪型、前の横輪型です。これ巻きます。なんでさ、1、2の3。おお、ダメね。おお。あっはっはっは。よっこらす。よっこらす。まずこれから食べたいと思います。こっちからやってみようかな。じゃあ、おかえり。あと横輪がと後ろ輪がともう一個の横輪がです。早速お仕事にはスタート思います。はあ、よし、行くぜ。よいしょ。よし、最高だ。チリジジン。流れます。ナイスドライブお疲れ。タイヤ交換。おお。これでドローンタはドローンタのノンさんが楽しかったです。それではまたバイバイ。また見てね。好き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 。わあ。
れでチャンネル登録をお願いします。